はい、それでは始めていきましょう。12月23日金曜日、中野 TRF カオスコード2オン2大会を始めていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。本日27名集まっていただきました。ありがとうございます。ゼロ回線がいっぱいあります。1、2、3、4、5。はい、ゼロ回線は、2台進行でいきたいと思うので、ご協力よろしくお願いします。ほら、忘れてた、ここ6。お前さん、はーい。で、じゃあ1個目呼びよう。メノーさんとレデンさんのチーム。レデンさんは向こうにいた気がする。いた。と、サダコゼさんとソーニャンさんのチーム。はーい。じゃあ、じゃんけんして筐体を決めてください。奥側の筐体でお願いします。はーい。奥側。はーい。で、もう1個、中野吸血鬼、ベインハルトベインと、タオカカカワイと、俺。はーい、じゃあ実況は、サダコゼー。いやいや、こっちこっちこっち。ベインハルトベインでしょ。いやいやいや、ここ通ればいいでしょ。ここ通んのかよ。いやいや、ここ通ればいいでしょ。はーい。じゃあ、サダコゼーさんは。じゃあ、どこさんでしょ。はい、じゃあ、中野吸血鬼さん。中野吸血鬼でよ、はい、大丈夫、はい、どっち、うん、じゃあ1番手、どっちさ、じゃあどっちがいい、こっち側がミノさんとレディンさんのチーム。え、ミノさんであっちさんですか。動画台じゃない方が、メノさんのアカリとレディンさんのベイン対サダコゼさんのエルメス対ソーニャさんのクティーラで、動画台の方が、一品側が、中野吸血鬼さんのベインと、タオカカさんのカガリ。そして、対するは、オズーさんのルイだけ。さあ、オズーさん。オズーさん。オズーさん。さあ、おずさんが当てる。これが貴様を終わらす。さあ、中野吸血鬼ベイン対オルルドゥイ。そこまで。さあ、パワースアタックは中野吸血鬼ベインが取っていく。ただ、ルイ側がこうやって画面走るとベイン側もすごく怖い。さあ、ルイ側がダメージ取り返して体力は5分に近い状況。さあ、ジャンプリーがカウンターして3段入って体力逆転、体力残り半分のベイン。しかし画面端に行ったベインだが、ルイは画面端から逃げ切ったしか、また画面端、さあ画面端から逃したくないが、どっちが強いがどっちを対応して倒すシフトで残り2割、残り1割か。さあ、ジャンプシーがめくり気味に入って、しかしカオキャンゲージがないので知らない。さあ、しかしルイ側が3ゲージ、ここからでもワンチャンがある。さあ、生エクシーのシフトで、生エクシーのカオですね。あーと、レインボーが入らない。超小銃バナしてルイ側が体力逆転。当て身を取ったのは中野吸血鬼ゲイン、残り 0.5 割か。さあ、こすっていたおぬさんがこすって、中野吸血鬼メインがリーク昇竜。さあ、ガード押しない。さあ、両者残り一発で死んでしまうような体力です。さあ、空中波動で中野吸血鬼メインが一本選手。さあ、タックさんがおぬさんを煽っていく。さあ、ち前提に押し置きをして、さあ、1割ゲットした中野吸血鬼メイン。しかしルイがちゃんとワンコンも取ったら体力は逆転。さあ、オービットでガンガン接近していくオルルドゥイ。さあ、ジャンブリーの判定が強くて食らってしまって、さあ、ピヨってしまいそうだ。そこまで。さあ、ベイン側はなんとかピヨリッチを回復したい。さあ、ピヨリッチ半分早く、さあ、調子を離して体力5分。さあ、オービットでガンガン、もっと投げ合いまでを通して、オービットカウン、ソースが昇竜かカウンター。さあ、どっちでガンガンごまかしていく。さあ、ルイガー3ゲージ。
何か誘ったらそこでベイン側が死んでしまう。ただベイン側もすぐに近いので、おっとここでタクタクタクを取ってゲージを使っておじゅうさんが1本取り返す。1対1ゲージ状況はまあほぼ五分でしょう。さあオービットにきっちりと反応していく。さあ EX スライディングからコンボが入って、さあベイン側なんとか近づきたいが、近づく能力はベイン側はあんまりない。さあ前転から暴れが通って画面端でベイン側体力が半分になってしまう。またベイン側は3ゲージ、エクシーズあるとワンチャンがあるぞ。さあ逆マンジがミスってしまう。さあ画面端でコンボする、これは補正切りが入るとメインが相当やばいぞ。普通にガーズでするからコンボがいって EX 昇竜残り 0.5 割。さあこれちょっとメイン側が相当きつい。おっとダッシュ 2A が通って勝ったのはおずるさんのルイ。さあさあ 2-on-2 ですか。おずるさんは1人なのでこのまま連戦となって出てくるのは田岡さんのかがり。さあ動画台じゃない方ではレデンさんのメインとサザコゼさんのフェルメスが戦っている。さあ画面足で駒投げ決まって、さあガードブレイク入ってレデンさんのコンボミスったか、フォローは完璧。さあもうヘルメス側の体力が3割ぐらいしかない。さあおじゅうさんだってタコさん対象対決。さあかがり側がガンガン減惑していって、シェイクがおじゅうさんは積極的に突っ込んでいく。さあオービットと前転で積極的に前に行くおじゅうさんのルイ。さあ前転と勝利が噛み合って、しかしコンボ安い。さあかがり側はあんま近づかれたくないが、さあ EX スライディング入ってワンコンボ入って3割減っとんだ。さあルイ側がちょっとこう乗っているのか。さあかがりがちょっともう熱いピッチかな。さあしかし体力リードしてもガンガン攻めてくるのはおじさんのルイ。どっちで少しゲージを溜める、修正したとはいえゲージは少しは溜まります。さあ青木さんがリード追加さと攻めていくか、追加あわっと前転に俺が強い。さあレインボーが入ってシックとして補正切りガードです。1本乗ったのはおずるさんの類。しかしかがり側は3ゲージ3ゲージあるとかが、あーっとどっちが入って体力1割。さあジャンブリー上からどんどんかぶせていく。さあ画面端に行くか、前転で積極的に抜けていく。さあジャンブリー、さあ裏回って、さあ確認をしっかりしている。しかし拾えない。しかし画面端だからこれはやばい。投げて残り4割、名前クリードして体力回復5かかる。さあどっちで拒否っていく。さあ裏回っている、これは見えない。さあかがり側のエクシードが切れてしまってオーバーヒート状態。そうなるとかがり側はちょっと厳しい。そうはどっちを2C で潰す、これは知らなかった。さあかがり側がおっと高けるガードで距離を削っていって、ワンコンボ残り2割ちょい。さあかがり側なんとかラッシュしたいが、おっとこの値段今日2回目。さあコンボを決めて勝ったのはおじさん、ストレートで勝ったのはおじさんのルイ。次は動画台の方で
エアニ君さんのルイとトモさんのクティーラ、対マヒルさんのカガリ対トップさんのサーバスですね。さあ、動画じゃない方では対象対決、レデンさん対ソーニャさんのクティーラ。さあ、化身をバナス、化身出しとく気味ですが、おっとレデンさんが積極的に暴れていって、さあ EX からコンボが入ってしっかりしてるか、締めを見せる。しかし残り2割。さあまたコンボが入って画面端で、さあ2段で入って、さあ残り出てこい。さあクティーラがちょっとつらいが、さあ化身を離してステップすればワンチャンある。逆マンジーで離すレデンさん、さあ点点点点投げ、さあチェックポイント、さあ動画台側、1P 側がエアニ君のルイとトモさんのクティーラ、 2P 側がマヒルさんのカガリとトヨさんのサーベラス。さあ先方はトモさんのクティーラ対マヒルさんのカガリ、まあ、カガリクティーラはクティーラ側は相当めんどくさいっていう、まあクティーラ設置が結構好きあるんで、それに機動力のあるカガリの攻撃がガンガン入ったりして、まあ、しかし見よりやすいのでワンチャン取ったらわからない。さあティンダーを打つカウンター、しかし拾わないが同居して置き攻め通していく。あしかしカガリ側落ち着いて立ち回りでリュウリュを取っていく。さあ画面端でコンボを決めて EX に呼ぶとソースコンボ、さあ減る量を減って小手駅に入って、さあこれは決まった一本となともさんのクティーラ。さあ上がり側ガンガン攻めていく、さっきみたいに画面端で押されちゃうとね、かがり側も結構面倒くさいので、まあ触らないように、おっとタクティカル取って、空中投げまでは決めない、まあ、中継剣巻いて野田陸あり、さあ2A が入って DX 力と通す。さあこうなると、おっと投げが決まって出撃ミスった。さあクティーラが爆炎まで決めて残り2割まで減らす。さあ EX 力どうぞ、クティーラがさあこれは厳しい、爆炎決めて勝ったのはトモさんのクティーラ、のみこさんのクティーラとナルさんカトリとヒゲさんとちゃんこさん、ヒゲさんお願いします。動画台、エアリ君のルイと、エアリ君さんのルイと、トウジさんのサーベラス。じゃあ、じゃんけんしちゃってください。さあ、サーベラスルイ。まあ、カオスコートで分かりやすい強いキャラの2キャラの対決。さあ、トウジさんが羽ばたくぜと、なんか高まっています。まあ、きっと、期待に応えてくれるでしょう。さあ、ルイサーベラス。さあ、スライディング入って、サーベラス側が若干めんどくさそう。さあジャンプ D からの、さあ前提噛み合って投げて画面端、
さあオービットで強気に掘っていく。アーベスガンを負けずにジャンプディート、なんだっけ、マジさあスライディング、おっとディースアートドッキー、さあスライディングカウンターしたが上にミスって、アーベ側が硬直にコンボを決める。アーベガスコンボを入れて残りドット、あさあ削りをして1本取ったのはトイサーベアス。ゲージ状況はまあ五分なんですが、まあ、ルイ側もゲージ持ってると怖いんでね、まあ、サーベアス側も結構慎重に投げたんですけど、まあ、ガンガン攻めていく。残り半分、さあディースだ、さあディースだ、強気にディースが打って顔をキャンしてダメージ取っていく。生エクシーの体力回復するが強気に攻めていく。さあビースだ、ビースだとディースだを、まあ、うまく使い分けられると、まあそれから羽ばたいてしまった、羽ばたいてしまって反撃入るがオーバーヒットシュートなので安い。さあ、まあ、ガーサイド反撃なんでね、そこら辺は痛いですけど、まあオーバーヒットなんであんまり痛くないという。さあ強気に、強気にアイロンを打っていく。さあディースだ、さあ空気のようにディースだを打っていく。さあおっとオービットからの空投げ、さあオーバーヒート解除して、さあオービットからの空投げ、ワンチャンあってもおかしくない。さあ投げた、反応がいいぞ、さあいいエクスライディング当たってしまったがコンボにはならず。さあサーブ、さあディースだ、さあ顔をキャンして勝ったのはトヨさんのサーブアス。大将戦ですね、大将戦です、トヨさんは連戦で、トモさんのクティーラとの大将戦です。サーブアスクティーラ、まあ、クティーラ近いの方はなんか相当きつそうなことを言ってますけど、確かにディースだとかに反撃があんま取れなくて、まあ、体力のサーブアス高いんでワンチャンもなかなかないっていう厳しそうな組み合わせですけども、まあカオスコードを大体ワンチャン張るんでね、まあなんとか頑張ってほしいところです。さあクティーラ側がちょっと駆け引きをしている。サバと決心は使わない。さあ第1ラウンド、さあカムバックディースだ、強気に行く。さあまたディースだ、さあこれが強いんだろうというばかりにディースだ。さあ前転には 2B、 そしてジャンプディーカードの 8D、さあコンボガン決めて残る半分、さあダッチンディが入ってコンボが入って、これは危ないぞ。さあピオリリーチ、さあディースだ、ディースだ、さあ調子乗るとクティーラ側が反撃出るが安い。さあディースだ、顔をキャンして1本取ったのはトールサーブです。残すはディースですよ、あージャンプディース前転するも 2A の方が早かった。さあ折り際からカバと入れて、さあ顔を進出から半分飛ばした。3ゲージどこまでかな、サーブロスですから結構高いですね。さあディースだ、さあディースだ、さあレーダーで腰置き、さあ 2A 刺してダウンは取れない。さあ画面端スピードはきついぞ、こうなると。さあ画面逃げて逆に画面走ってます。さあ長げ使って、さあキンディがまた入って EX さ、さあからコンボ入って、さあどっちも即死圏内。さあ探すぐひたすらジオス、さあさすがに EG は入らない。さあキンディがなんとか守り通したいリードだが、
気がつけばほとんどリードがない。さあリースだ、強気にリースだ打ってくるトイサブス。ササマとウツボを前提使って空中だった。さあ残りドットのクティーだと残り1枚のサーブラス、これは厳しいが、さあワンチャンしっかり取って1-1にしたのはトモクティーだ。さあガンガン攻めていくサーブラス、クティーだ側は何とかしたいが、まあ、頼れる対空ないんでね、ちょっと厳しいところありますね。さあ裏前対応して馬券まで決めて3割ゲット。リースはもしかした DX に横通すも、はい、じゃあデッサンコーさんと、デミノチーム VS ヒロシさんとディスタンチーム、はーい、え誰か、そう向こう、はーい、じゃあデッサンコーさんとデフのチームが、さあ奥筐体のワンピ側対するディスタンとヒカリさんが、ヒカルさんが、違うディスタンとヒロシさん、危ないヒカルさんのヒロシさん、危ない向こうは誰だ、デフニア出るヒロシさんが出ると。さあ大会筐体の方ではサーバーとぶっ込んでクティアが体力逆転している。さあオーバーヒート状態のサーベラス、体力が低い上にオーバーヒート状態かなり不利な状況ですがやろうとしたのあのあれをこれはいけない系のあれを。さあさあ奥筐体はデフニバーサスヒロシ、エルメスとヒカルですね。さあ画面ではサーベラスが逆転している。さあ輪っか、あと15秒ですがバンチャルぞ。さあローぶっ込んで勝ったのはトーリサーベラス。さあじゃあ勝ち上がりは決まった、トーリさんとマイフェルさんチーム。じゃあゼロ回戦最後かな、ウズさんとアレッツさんチーム VS ジムメカさんとカリスさんチーム。さあウズさんはいらっしゃるが上級者アルエットがいない上級者アルエットがいない。あ、来たアレットさん出番です。さあ 2P 側に座るのはカリス、セリア類ではありません。え危険人物、確かに危険人物だ、つけてる危険人物つけてる。さあ今ジムヤカさんの、胸ポケットには危険人物っていうなんだなんていうんだこれ、パーティーグッズ的なものがね胸についております。いやもうだって危険人物でさ、ケット師だぜこれ、完全にエーパするぞみたいな触ったら殺すぞみたいな、完全に危険人物ですよさあワンピ側ウズクティーラー、ツーピ側はカリスセリアになっております。さあ奥側の筐体ではまずはヒロシさんの光が一本取っている。画面は体力リードされているが、ヒロシさんがコンボして、さあ体力5割持っていく。エミさんは優勝候補なんで、ね、間違いなく。さあヒロシさんぶっ込んで体力が逆転されていく。さあ画面ではさあ体力的にはセリアが勝っていますが、さあダッシュでぶっ込んでブレードから EX ステッチ投げて、さあ投げにヒロイが当たるさあヒロシさんちょっとミスが多くて勝ち確を逃している的なリアクションが周りから伺えます。これはさあティーラー、さあ空中でさあ二段エリアができなかった。さあ空中タクティカルをしたが当たらず、さあ使いまじゃねえ、踊り勝って、さあ踊り子をすかしてからしゃがみ A ヒート当たる。さあエクシー発動、設置をしまくる、ここぞとばかりに設置をしまくる。さあ EX ヨグソ、さあハスターに当てて逃げていく。あーっと奥側ではさあ相当グダグダな展開を制したのはヒロシヒカル。さあ何か漏れた、
さあ踊り子に阻まれてセリアが触れない。さあ画面端残り8秒だが間に合うか。ブレード腰で拾えない。さあ投げは使って、さあ踊り子下に設置していました。さあ1本取るのはウズクティラ。さあ奥の筐体では鉄山鋼カトリバーサスディスクティラとなります。さあ垂直ジャンプからジャンピーが当たって、さあハスターでめくり、なんだっけ、あでした名前。さあティンダラスか、ティンダラス張っていく、溶かしてセットプレイ。さあタクタルガードで割ってとりあえずコンボ。さあ踊り子がかなり邪魔をする。さあ宇治さんかなり踊り子をねうまく使って相手の攻めを中断させて攻め継続させないように動いています。さあ対するセリア側も EX ステッチを使って動きを止めていくが、さあそれ以上の速さで逃げていくクティラ前転。さあお互い前転は噛み合って、これはさあしっかりエクシーで殺していく。勝ったのはウズクティラ。さあちょっとアドリブの入ったいい感じのコモでしたね。さあ次に出てくるのはワンピー側、さあアルエットカイちゃん、ツーピー側は危険人物ケットシー、あ違った、ジムエガさんだ、ジムエガケットシー。さあ奥側では、さあ化身を発動したかった、化身が変なタイムが出てしまった。化身が出ないと確かジムエガなんか言ってるよ。さあスカイマス化身と本体でネチネチと攻撃していく。あーっとこれはタイル逆転した。さあ上級者 VS 危険人物、さあワンピ側がセリア2回じゃあもうアレッツさんなんかこう上級者らしいんで、いろいろと上級者らしいんで、俺もいまいち把握してないんだけど上級者ってことは知ってるみたいな。あーなんかそうらしいですね。さあ開幕触っていくのはケットシー。さあカイちゃんは柔らかいのであっという間に体力半分。いやーカトリーヌが攻めてクティアの体力が残りわずかで、そしてキレッチも触っていく。さあ逆に今度は使いマコンを決めているのはギラ側。さあ画面の方では、さあ体力はほぼ同じぐらい。さあ触り合いをうまく制しているのは、さあここでカイちゃんが拾って空中コンボしっかり決めていく。さあケットシーあとワンコン通行で、これはおっと無敵はない、カウンターヒット美味しいぞ。拾えか、さすがにこれはちょっと拾えない。EX で拒否していく。さあカイちゃんゲージがありません、どうする。ケットシーかあるのでお互いワンチャンありますよこれ。さあケットシーどう触っていくか、ジャンビーでピチッピチッと触りにいく、絶対危ない。さあトマホーク、さあ画面端端ならトマホークで何もできないだろうと言わんばかりのトマホーク、エクシードで体力回復していく。残り9秒。さあこれがコーソースか、台車通ります、道上げてくださいね。さあ体力は逆転、あっていくのはカイちゃん、これはさあ時間も体力ももうない。さあしっかりフレーム消費から封魂して勝ったのは、まず1本取ったのは上級者のセリア2回。さっきのセリアさ、あのワンホークに3ゲージ当たるケットあったら、まあ微妙なところですね、終わるかどうか、ケットはあんまり攻撃力がないので。さあまあでも悪くないですね、それも3ゲージぶっ込んで確定取るのは全然悪くない。さあ隣の筐体ではカトリーヌ VS ヒロシカル。さあ鉄山鋼さんがまず1本取っていく。さあ2、さあヒロシさん
なんかこれうるせえうるせえさあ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 ほんとね大会盛り上げてもらってるのにねうるせえとか言っちゃってごめんなさいさあさあ隣ではさあヒロシさんヒロシさんあー勝ったから投げられてさあ勝ったのは鉄山高カトリーヌさあ勝ち上がりは鉄山高さんとデフニオチームじゃあこれでゼロ回戦が全部終わるのでさあ隣の筐体は戻りましょうさあ設定戻すじゃあはいはいはい変わりましたカイちゃんが1本取って体力も長きうわーデトリスパック荒らして2人とも勝ったのはさあアルエッツさんですねアルエッツさんとウズさんが2人とも勝ったのでこのまま勝ち上がりですね上だよさあ1回戦が1大進行で始まりますメノさんの代わりとレデンさんのメイン対していやすぐ終わるよ多分そしてオルルさんのルイちょっとねちょっと休憩でねえでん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 どっとどっちだじゃああと取るわさあオルルさんが一人ですねさあメロさん後出しを選択したが後出しにしてもどっちにしろ戦うのオルルさんです知ってるさあワンピーツーピーどっち選ぶかワンピー側にメノさんとレデンさんですねそしてツーピー側オルルさんですそして先に出るのはあそうですねのじ合いで奥の方解放しましたので対戦したい方はそちらもご利用ください解放されましたよいや、大丈夫じゃないですかさあ、最初に出るのはメノさんのかがり技は落雷と流星脚まあ、圧戦じゃなくて普通に組んでやったんでキャラ被っちゃうとマジサブキャラとか使ったわけじゃないですねちょっとキャラを譲る形ではい同じキャラできなかったりかがりにしたって感じですねさあ試合スタートまずはガードレスゲーズ溜めていくさあこの組み合わせはかがりが有利ですさあゼーテコスって裏表わからないさあゼーテコスってそっから繋げてかさあ禁止入ったけどそっからそこも繋がらないさあ前提でただかがりに対しては手裏剣に対して前提だいぶ強いんでまあルイ使ってる自分としても結構アンチャンありって感じまあダッシュしてくぐるもしくは前転してまあ手裏剣くぐるって感じですねまともに追っかけようとするとオービット持ってないと大事ですねさあここからガードですから違うガードですねメガループはちょっとミスってしまったがこれはピョーらせてそのままガードですでちゃんと殺しきるさあ1本取ったのはオルエさんのルイまあね、大会なんでね、全然勝っていただいて構わないんでね。さあそこから、EX サイリンからメガループができない。ハイジャンに負けちまった。さあ、手裏剣は前転でくぐる。はい。さあ、EX サイリンからメガループ。入って。もう一回西入って。はい。あ、ちょっと西が届かなかった。ちょっと多かった。とはいえゲージマックスなのでこれなんか刺さると死にますねさあ対してカガリが手裏剣巻いていくかさすがにちょっとクレジット足りさあ無駄に3ゲージを使っていやールイちゃんかわいいルイちゃんかわいいさあまずは1人勝ち抜いたオルルさんですねさあお次に出てくるのはレデンさんのベイン煽っていくさ
背負う。いろいろとリスクを背負った戦いですね、これ。さあね、最初レレンさんが触った頃は2コン2ヒットのコンボだけで倒していたという組み合わせですね。終わらせて。さあ佐藤、開幕から空中波動。さあこのレイ対してどうするのか。そこまで、まあ、最強候補と最弱候補の戦いですね。そこまで。さあどっち見てゲージを貯めていくコステル軍からガードですも貯めてる。さあ前提繰り返してのらりくらい。さあどっちやったかそこは下がらない。出し切った、ハード出し切って、さあ EX 波動からちゃんと拾ってやりきった、できる。さあそこはタクティカルが拾えない、がちょっと引っかかってしまってゲーダーに入ってしまった。そこまで。さあ体力的な差がついているとはいえ、刺さればまあ5割ぐらいは奪えますね。これはさあさあこれはさすがに使わない。こっからじゃあ補正いけない。さあそっからちょっと負けしまった、 6D に負けしまって、じゃあ前転、じゃあ投げ入って画面始まり追い詰めたら、さあどうする。さあオービット A で迎撃。さあお互いにらめっこの状態から、さあ体力的にもうほぼ追いついてきた。もう一回投げ、さあどうする、オービット A から、さあもう一回距離置いて、時間ももう危ない。2、3、そしてさあ最後ちゃんとレインボーズまで決めきる。逃げ位置使ったがちゃんとあそこ大会はひっくり返した。ワンチャン2オン2ない1人が勝つという恐れがワンチャンギリギリだったら失格までありますね優勝するだったら失格でいいみたいなあります。さあどっちから、さすがにゲームない。タクティカル取って空港をしっかり決める。そこまでオービットへ。さあオービットギリギリ当てればね、なかなかね反撃を気づらい距離まで拾うことはできるんですが、2、3、さすがに使わない。カオキャン使ってしまうと逃げ使いますからね、補正切りもできないんであまりいい状況ですね。さあ今だってやってねえとレインボー出しのなった。さあゆりゆり入ったんですがそこから正義入らない。さあ真空波動から拾えないが 6D 攻撃でなんとかフォロー投げて、さあ何か刺されば死んでしまう体力。さあ先に刺したのはベンガワ。さあここは 0.5 ゲージを使ってまずは体力を奪う。さあゲージもほとんど回収。さあこれエクシードもワンチャンありますね、選択肢の中には。まずは殺し切ろうという作戦もありです。さあ時間残り15秒ほど変わってしまった。それは掴んだった、ちゃんとしっかり言い切って勝ったのはオルルさんのルイ、一人で勝ちました。さあお次の呼び出し、マヒルさんとトーリさんとベネ君とザ男だらけのガチムチ水泳大会ガチ勢のサベ大丈夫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 。あ、じゃあワンピー側どっちだ。ワンピー側がベネ君と男だらけのガチムチ水泳大会ガチ勢男だらけの水泳大会でこすってぐんぐんするっすするっす。さあワンピーが先に出るのこれはどっちだ。水泳大会の方ですね、水泳大会ガチ勢の方ですねそして 2P が最初に出るのはマヒルさんの代わり。まだ早い、まだ早い、ネタバラしてまだ早い。さあサベカドリお互い強化ですね。ザ。お覚悟よろしいか。
いや、下から叩かれるのはな、ちょっとな。さあ、まずディスラー、クソ技が炸裂していく。さあ、消してからも落ちてきて、拾って投げディスラーあれ、このディスラーどっかで見たことある気がこのディスラーどっかで見たことありますねさあ、お互い目まぐるしい展開、ワープを使う。さあ、下がって、そっから、あ、ちょっと届かなかった。半角ではない。さあ、螺旋入らない。さあ、ガチぶち水泳大会ガチぜ。さあ、体力的には負けている。これは名前巻きするまである。さあ、壊しに流星が出したが、支えさせない。EX だから拾って、まずはちゃんと拾う。さあ、そっから、さあ、お互い体力的にはワンチャン刺さればもう死ぬ体力。さあ、これはさすがに顔をキャンして、死んだ。死に切ってしまった。まず1ラウンド取るのは、男だらけのガチブス水泳大会ガチで。サーベラスが男のガチブス大会で、こすってぐんぐん。さあ、カトリ。カトリとこすってぐんぐんするんですかね。おっと。おっと。さあ、カウンターに入ったが、さすがにそれはスライサーの特性上入らない。流石役バラしたか、刺さらない。さあ、かく乱した結果、ガードレールが漏れてしまった。これは美味しい。さあ、ストラップから投げて。さあ、牽制。牽制ですね。さあ、お互い遠距離から牽制じゃないか。体力か、とはいえ、まだこれは多分、死ぬ死ぬ。あ、死ねば死ぬ。イージーから、体力はちゃんと消えて、勝ったのは女に興味がないサーベラス。でも名前そんな感じですよね。ブレたさあ、対象戦ですね。対象は、ベネ君のベインと、トーリさんのサーベラス。いや、僕そういうの得意じゃないんで。じゃあ、はい。はい。やべえ、やれやべえだ。やるかな。採点、採点モード。カラオケとかでね、ドゥーってね、あんなんね、最初だけだよね。あの時間がもったいないっすね。あんなん飛ばすからね。さて、イッピー側が、ダディ君じゃねえよ。ベネ君で、ニピー側が通りさんと。さあ、ベネ君は何点の立ち回りしてくれるんでしょうか。おっと、大地さん止めて、BDBD、BC。まずね、かぶせ切れなんでね、うまくかぶせたものがあっちですね。そうなんですよ、空中ダッシュがあるんで、あーっと、これは、いやー、俺の口から言うことがあるとは思わなかった。羽ばたくかー。羽ばたいちゃうかー。俺の口から言うことがあるとは思わなかったぜ。さあ、BC、AC か。さあ、空中戦が結構めんどくさいんですよね。飛び道具があるのかな、この。ベインは飛び道具ありますね。飛び道具が非常にめんどくさいんですが、まあリターンもないので、ないに等しいぐらい弱っちいので、鬱陶しいと回したら勝ちみたいなのがありますね。全然ベネ君飛び道具振らないけど、でこういう風に言ってるといきなり振り出すんですよ。エンディ確定はしていないが当たってしまった。さあ DS がこちらへ。さあワンチャンスだったが、さあこれをどう処理していく。さあエアスマぶっこんでヘルニシュート2段ヒット、 DS は止めた。あー、偶然くせえ。はいーはいー。いやー、まともなサーベラスは俺と田村だけか。あー、ダメだろ。ダディ君さっきの試合でもう失格だよ。0点0点0点。
0点0点さあこれタクティカルで割って BCD からクーコンダブル行きたかったがさあジャニーぶっ込んで EX 切りかかりからのテーダ BCD ハイジャン BCD からのタッチパンから勝利拳さあ B で絡んでいく B スラでしまった攪拌はほぼないんだが同キャラ戦だけ注意してなっていう感じですね。あと画面端のエルメスには打たない方がいいな。うん、あまあ快楽を選ぶ価値はあんま減ったんで関係ないんですけど、さあ D サスと体力リードはまだまだベネベインだが、さあこれは美味しい。さあここは B と D はちゃんとリレーをかけて、さらに D から安間もリレーかけるとぴったり合うんですか。ちょっとミスター、さあ羽ばたいた。あ、今画面が暗く一瞬なりまして、で明らかにサーベラスの位置は動きましたよね。あ、落ちてくる場所も変わって一緒にあれが踊るってやつですかね。バグかー、ちょっと FKD さんちゃんとしてくださいよ。言っていいのかなこのこいやまあね、バグも含めて格ゲーなんでね、ちょっとぐらいバグった方が面白いんでね。さあここは前転、裏に回りたかったが回りたかった、さあ飛び道具重ねて、あっとベネ君ピヨってるぞ。さあスチ、さあデータ BD で下の方でしゃかり気になっていたが、おっとっとっとミスターが当たった、勝利拳拾えないのでバックスって下がる。さあ位置は後続してダイヤ四角定、さあ当たってちゃんと飛んでいる、空中ガード間に合って、さあ3本ゲージがないので時間は止められない。さあ D サブ込んでダイヤ四角定、さあ何もしない、そうですね正解。エクシーとカラクも繋いでいき一本取り返すはベネベイン。さあ今の立ち回り何点なんでしょうね。あの視聴者さんはこれ終わったら点数採点していいっすよ、いいっすよ、いいっすよ、視聴者様視点で。さあいいじゃん、いいじゃん、ダッシュの攻撃に刺さっていく。さあ今 2AD 使った臭いので、まあちょっといた、まあリスクリターンというかなんというかゲージ効率的な問題ではあまり良くないんだろうが、まあやっていくことには意味があるんでしょうね。うん、あるんでしょうね、そう思いたい。さあ BD 全然上で BC からのヤスマシックル反応、さあ処理権がある位置、弱攻撃はエデンシで判定強かったりするんですが、ああいうなんだろうね、無敵系に対してカウンター取られると非常に痛いダメージ食らう。さあ1ゲーム狙ってダイヤシ確定かと思いきや顔つキャンセル、イージカムイゴー。さあ3ゲージないので時間も止められず回復もできない。さあヘブニシュートレッジ玉切れ起こすが、さあ余裕の立ち回り、ここはサーベラス、コパンが当たってコパンからビシラー、勝ったのは通りサーベラス。おい無敵キングとか言うね、無敵キング動けんだからな、これ一応言っとくな、ウルテキング動けんだから、これ時止めだよ、どっちかっつうとザ・ワールドって。さあ決定戦、はよはよ、おいおい弾ショック、はよ弾ショック、はよ。さあサーベラス東京だ、いやここに来てようやくサーベラスがジャッキャーじゃないことをみんな理解してくれたようですね。よかったよかった、ほんとよかった。僕稼働初期から言ってましたよ、こいつジャッキャーじゃないって全然弱くないよって。え当たった、えあ無敵になってる時間が限られてると、50カウント長すぎねおかしくね。さあ城太郎対なんだこの赤いの、なんだなんて言えばいいんだ、なんつったっけ、バッシュスタンピードか違うかさっせん、さあエンディ当たって空中での絡み合い、さあ美味しい、これは BC からのエアスマ締めて体力 1.5 で踊っていったが、 B スラー2段目カウンターからの拾いで美味しくいただきました。タッチパンガされ西をつながる、 B スラー確定しない、つながらない。さあ D スラー、ほんとサーベラスの品位を下げるなこいつら。さあさあだな、ただある程度上手い人でもまあなんか困ったら D スラーっていうのは多少 手癖になってるところあるので、まあしゃあなししゃあなし、言うてもね、ダディ君ね、ベネ君の友達なんで、ね、あんま悪く言えないんだよね、俺ね。あんま悪く言えないね。また最低悪くついちゃう。はい、バグステル甘えちゃう。羽ばたいて。コパン 2C からの EXS、EX スライサー。6C からの KC 金 D、BCD か。で、休ませて。さあ、いい時間まで出なかったが、まあ死ななかった可能性が普通にある。
さすがのサーベラスっていうところだったか。さあ、飯塚右をヒットして、これはか、カオシフトするか、下 CD から禁止、銀利2段から EX スライサー、6C からのしっかり刻んで、死なないので、はい、補正切り。そうですね、あの状況非常にぐちゃぐちゃしてて補正蹴りが怖いんですよね。一応両対応でいけるなくはなさそうなんですけど、両方とも休まったのがちょっとできないんでね、これができれば完全釣るんですけどね。あの状況終わった終わったってなるんですけど、無敵、空中無敵はないけどどうしようもないっていうね。さあ壁から少し離れてるのに前に行かない。さあヘブンリー使い切って、ジャンディー、リースラップ、ジャンビーで突っ込む。そうだね、じゃあなんかこのゲームジャンプ攻撃、ジャック攻撃だとしっかり着地攻撃が発生する臭いんだよね。はい、呼ばれていた。イエスアイサーパッシュレイスライ、あ、パッシュレイじゃねえや、サプライズハッシュ、しっかりクコンビでエアスマ締めて、さあディースラ読んでいた、発動してビースラからパッシュレイスライサー、カオシフト、西井キンディからのまたこのループおなじみミーと一緒に踊ろうぜ。勝ったのは、ベネ君。いやー、ベネ君のチームだからな。で、今のところこのこいつ何点だった？ 81.39、 小数点出たよ。小数点第3位ぐらいまで出た今。びっくりした。次は、うちと時短源氏チーム。あ、じゃあちょっと待って、ジタン君はねえ、あ、いるね、ゲンジさんもいるね、ジャンコさんもいるから OK。 はい、じゃあ次の試合はジタンさんのルイとゲンジさんのサベチーム対 HG4 のサベとちゃんこさんのカトリー。まあ HG4 は誰なのか言ってすぐ分かりますね。誰だろうね、本当ですね、ね、もういっちゃいましたからね。筐体がどっち？はい、じゃあ煽られるのを避けるために時短さんたちのチームが一品側。まあね、あんま変わんないけど向こう側の方が煽りづらいから。先方時短さん、はい、じゃあ、1P 側が先方時短さんのルイで、 2P 側がちゃんこさんのカトリー、ルイカトリーの試合となります。で、なんと HG4 さんは相手側の台に行って荒らすと宣言しております。さあこれが吉と出るか凶と出るか、つまりこれは何ですか、ちゃんこさんがなぜか一人でプレイするという悲しい場面に。はい、それでは試合が始まりまして、時短ルイが攻めていき、カトリが膝とモップでうまく攻めていっているところを無理やりルイが返してく。で、あれ、空中でルイがカウンターヒットさせてそれを拾う。デビルスタンプ、ここからカトリが置き攻め、タクティカルは呼ばれてて、カトリの攻めを継続のところをルイが拒んで暴れる。体力はルイが微妙に勝ってるが、で画面端でルイがコンボ、このまま行ったら殺せると思ったら失敗して投げる、まだ死なない。さあ時短さんどうする、おっとカトリ側が攻めにくい、回って体力も入れ替わっ、カトリの方がやや増えた。でおっとベイダールイがもうあとドット、あ失敗した、これ削り殺しさせたい、ベイダールイが最後は削りで死んだ。はい、第2ラウンド始まりました。ベイダールイがどんどん攻めていく、今まで第1ラウンドの汚名は返せるのか。
エビルスタンプから膝までもしっかりつながりもらって、タクティカルでモップを返して空港、おっと大カトリ側がベル置くところに携帯突っ込んだ。でレインボーで確実にダメージを取っていくベイダールイ、画面端でコンボ、体力差は一目瞭然でルイ側が有利。これなら多少は事故っても死なないか。あーハートを食らってからまたルイが画面端、タクティカルだ、全部不発。空中からルイが攻めていってラウンド取り返したベイダールイ、ゲージ差はそこまでないので、次のラウンドどっち触った者勝ちか。はい、モップの攪拌をしっかり取っていって、ルイが画面始めて追い込んでいったところをカトリが切り返す。空中から足当ててって画面端でルイがコンボ、ついにできるか、店長がやってる A パっぽいループコンボ、あ途中で終わった。空投げエクシード レインボーから、エクシードを失敗したけど調皮ので切り返す、なんだこれ。カトリ側が画面端で、うわっと、また勝利で切り返す。ブランコの着地硬直にしっかりベイダーが合わせていって、勝ったのはベイダールイ。なんかいろんな ひどいとこが見えましたけど、結局勝っちゃいましたね、ベイダーが。いいじゃないですか。はい、ベイダーがめんどくさいと、いやそれは絶対やってる方の方の方がめんどくさいと思ってますよ。俺たち側です。うん、そうだよ、やってる側だよ、めんどくさいと思ってるのは。はい、で次が大将戦が源氏さんのサベと HG4 さんのサベ、サベサベ対決、これはどうなるんだ。D ストラの打ち合いか、それとも 6C の打ち合いか、まあさすがにそんなことはないとは思いますが、いやあれ出た時の判定やばいから、そうでもできない、できた時は多分、まあ色から見てもう HG4 さんが一体誰なのかは分かるとは思うので、これがサビだと言わんばかりの HG4 さんのサビを期待しましょう。お互い触り合いはし慎重にいって、おっ HG4 さんのサベが触り始めてきたが、源氏さんの方も切り返す。源氏さんが画面端で追い込んだと思ったら HG4 さんもちゃんと中央まで押し戻す。ただ体力的には HG4 さんの方がまだ体力多いので多少の無理は効いて、画面端でコンボを入れてく HG4 さん、切り返しでシャウイダンス踊ってしまった。テーダー D からのコンボが入って、しっかりと投げで締める、そして張り付いていって、最後は銃の乱射で削り殺し、1ラウンド目を取るのは HG4 さん。ゲージ差はそこまでないんで、現状ではどちらのキャラにもワンチャンはあるので、あとはこの後の試合展開次第ですね。おっとミスキャッチして、ただそこを拾えなかった。あーっと、調子も当たらず、
D スライサージャン B、ジャン C、ジャン D と入っていったが、コンボは途中で途切れてジャン D が当たるが、繋がらずシャウイで切り返す、ゲンジさん D スライサーと弾、エスラージャン B、ジャン D で上を警戒しつつ、させつつ攻めていくは HG4 さんで空中でガードしてしまったがために地上技からず拾われていく源氏さん、アローで締めて勝ったのは HG4 さんのサーブ。じゃあはいはい、ベーダーさん、ベーダーさん頑張ってくださいね。それでは大将戦ベイダー・ルイ対 HG4 さんのサーブ。さて、ジタン・ルイは一体どんな立ち回りを見せてくれるのか、今度こそコンボは成功するのか、それとも HG4 さんが無難に勝ってしまうのか。はい、試合が始まりました。ジタン V 対 HG4 さんのサーベー、もうまあヒゲさんですね、 HG4 さんはコンボを入れていくヒゲさん。どうやって切り返していくベイダーが前転ジャンプ拾ってコンボを入れていく、画面端にゴリ押ししていくベイダー、技を入れ込みすぎたので前転で抜けられてヒゲさんにコンボを逆に入れやられて、体力差的にはルイがややリードしているが、この体力差なら互いにワンチャン入れれば殺しきれる。カウンター共にバウンドしたから追い打ちできず、前転からベーダーがコパンをこする。ナイスキャッチで拾う、たまらずエクシードで体力回復に走るベイダー、ただゲージがどうなることやら、どこま一体どこまで入れ込んだぞベイダーは。あ、でも体力的にやベイダーが有利なので、でサーベラスの体力もワンチャンいけば殺しきれるが、なかなかルイがターンが回ってこない。おっと、空中攻撃が通ってしまい、1ラウンド目取るのはジタン・ルイ。いやー、ジタさん強いですねっていう後ろで煽りがありました。自分のせいではありません。はい、第2ラウンドが始まって最初触っていくのはベイダー・ルイ。ジャンディ当たってコンボが入って、画面端から抜けてコンボを入れやり返すベイダー、前転読まれて小足を置かれて、そこからコンボをもらって画面端のコンボが入って、そこを無理やり押し返す。ジャンディからの入ったコンボでラウンド取り返すはヒゲさんのサーベラス。第3ラウンド始まって、共にゲージはマックス。いやジャンシー当ててジャンディからコンボを入れてくサーベラス。
ナイスキャッチで締めて投げ、そこを暴れて切り返す。大力おっと空中からルイが通してエクシードを発動してレインボー。さあここから先どうなる。ここはちゃんと出ている。安定コンダがつながっているぞ。おこれは補正切りか。あ失敗した。ヒゲさんがエクシードで体力回復しながら、あおっとつながらなかった必殺が。ただジャンシージャンディ通してガベコン食らって投げでポパンで暴れる。そうあそこでこすって勝ったな、ベイダー・ルイ。ヒゲさん、今のルイに点数つけるとしたらいくら何点ですか？0点です。なんと0点です。あのこすりはないわ。あのこすりはいやこのキャラクソ足太いわ。いやまあ多少知ってる人がいたらまあこすんないでしょうね、あそこは。じゃあ次の試合は鉄山光さんとティファニーさんのカトリエルメスチーム対ウズさんのクティーラ、アレットさんのカイちゃん、じゃんけんお願いします。はい、ティファニーさんの方が後出しになるので台を決めるのはアルエットさんたち。じゃあ 1P 側でウズさんのクティーラーが先行。じゃあ 2P 側は どちらが先に出ますか？ああ違う、ウズさんですね、先行は。あと38秒しかないので早めにお願いします。はい、タイム時間があったせいで鉄山光さんが先行で出ますね。鉄山光さんのカトリ対ウズさんのフィギュアの試合になります。はい、クティーラカトリの試合に、さあこれはどうなるんだ。クティーラ側としては攻めていくスタンスでいくのか。ああ相性的に、そうですね、どちらかというとクティーラ云々よりもカイちゃんが暴れやすい2人なんで。あっとただ最初はクティーラがコンボを入れてダメージを取っていくが、鉄山光さんが切り返していってカトリの置き攻めまで持っていければクティーラは体力少ないんで意外とすぐ死ぬんではないでしょうかと言いつつ、だがしっかりとクティーラ側も技を張っていく。膝がカウンターヒット、これは美味しいぞ。コンボが入って体力入れ替わる。だが 2B ハッサーで1ラウンド取んなくクティーラ。いや 2B 長いですねクティーラ。おっとブランコからのカウンターヒットで通常コンボで半分減って、置き攻めからラブレターでビヨって画面端コンボ、ラブレターで空コン失敗したか。もう瀕死だこれ、膝が当たってあと1ドット。おっと音符が当たったところでパーフェクト勝ちをしたのは鉄山光さんのカトリ。これは面白い試合になってきたぞ。さあお互いゲージはマックス、一発当たったらどうなるんだ。先に触ってコンボを入れてくのはクティーラ。画面端でしっかりと拾って、おっとカトリが切り返してブーゲを投げてその間に持っていく。画面端のラブレターじゃん、空コン入れて、おっとガードを割ろうとしたらだ、ティーラが切り返してティーラが燃やしていく。おっ、あれで最後画面外で燃えてたら面白かったんですけどね。ま
ただ体力的にまだワンチャンあるカトリガはブランコの輪を当直にさせなかった。ブランコカウンターヒットを拾って画面端おっとハスターがあーモップの拡散取られてて勝ったのはウズさんのクティーラー。2戦目はティファニーさんのエルメスとアルエットさんのセリア2カイカイちゃん相性的にはセリア2の方がちょっとやりたいことやりやすいがそこはティファニーさんの腕にしてどうにかカバーしてくれると信じて。カイちゃんの方は長飛の投げという瞬移動技でティファニーさんのエルメスの方に関しては嫉妬とカイラなんだもうとりあえず通常技2つなんかテンション上げろ上げろとうるさいのでどうしようあおるそういう上げ方じゃないそういう上げ方じゃないさあワンピ側は上級者のカイちゃんさあツーピ側はデフニのエルメスさあライさあ後ろにトマホーク投げてさあ空中で拾いはちょっと届かなかったさあデッドリースパーク割っていくさあ手出しトマホークさあ CD からとりあえず連携 EX 将来で切り返していくさあ空中拾ってすごいものすごい勢いで気絶が溜まっていくさあ切り返していくのはカイちゃん体力逆転さあものすごい位置で EX 将来を出してとりあえず拒否 CD から下段エダ D から6円まで繋いでまあまずは固めて体勢を取り戻していくさあ長いしゃがみ D が当たってとりあえず相打ちデッドリスパークで駆け抜けていくさあカードエッジ指当たらないさあタクティカルカードで割っていくこれは空中コンボしっかりデッドリスパークまで繋がっていく EX 将来さあ残り10秒となってからの下段が刺さってさあ燃えちゃえさあ前転狩りが成功さあ空間決めてまず1本取るのはテフニエルメスさあ第2ラウンドさあ長い 2D を当ててカウント取っていくクコンレッドリスパークさあ CD からロケつないで、ま、めくりさあなんかセットプレイっぽいさあ減るぞさあ EX 将来は投げて効かないこれは拾いは知っていたが届かなかった投げお互い使ってカウンターカードのデッドリスパークゲージは温存していく立ち回りこれ削りで死にますねさあ削りで死ぬけどゲージは使わんすかし投げでパーフェクトさあ上級者アルエットが取り返していくさあ下がってトマホーク 2D さあ 2D 長いですねなんか見た感じはちょっと硬直は長いですが発生と持続そして長さがすごいあるように見える 2D 結構当たっちゃうんですよねあれさあああ立ちより長いんだあれさあカイちゃん攻めていくさあジャンディさあ 2C で対空した 6A からメガビームさあここでゲージを使って体力回復に持っていくさあ画面端どうするこれは確定うおああそうか精霊が潰されていた第一だけが悲しく当たるさあ空中戦はさすがにカイちゃんの土俵ですさあ後ろに下がってメガビームさあ何も確定がないからとりあえず削りで出したのか
さあ壊しこすって確定は取れなかった。奥へ飛んでいく、ミリー壊しから、さあまためくりで穴この手でした。がさあ判定がちょっと弱いのか、しゃがみ状態の相手に当たらず、さあ相手の逃げジャンプを狩るように石を打ったが相手はジャンプしなかった。しっかりガード。さあカイちゃんのわりくわりと始まって、うまく攻め入る隙を与えない。カウンターヒット、さああー漏れた。カウンターヒットからの、さあもう一回当たらず、メガビーム、さあメガビームでこれは確定か、当たらず前転に避けていく。ちょっとカイちゃんかっこいい。さあ壊しからメガビーム、まだ終わらないが時間がない。ゼロ、さあ当たらないですねこれは。さあ勝ったのはアルエットセリア会、セリア図会。酸欠とかやる、酸欠はちょっと時間が厳しいのでやめます。え、てか、まあ、やんないよね、酸欠の出番じゃないですね、まだ。じゃあさっさとこっち行こう、じゃあこことここやってここやって終わり。はい、次俺とベネさんとダディさんか。じゃあリスさんお願いします。はいはい、じゃあじゃんけんして、先方も何もないじゃないか。とりあえずないだけだよ。オルルさんのチーム先方も大将もないじゃないか。はい、一人旅、オルルさんの一人旅、気づけば準決勝まで参りました。さあまず相手チーム先方出てくるのはベネさんのベイン、まずはここ勝ち抜いていかないといけない。さあルイ・ベイン、お互い近距離系のキャラということで、さあ開幕どう出ていくのか。さあラウンド始まって、まずワープからの投げ、意表をついていく。さあ低空ダッシュからゲージを稼いで、まず1本ゲージを稼ぎ、さあつなぎ失敗するが、まあダメージとゲージは回収できているでしょう。さあ反撃、画面端に切ったところ、ルイが今度反撃していくが、さらに目まぐるしく変わっていく。さあ今度はベイン交代しつつ、さあブレイクして EX から、はい手だから拾って、はい地上のヒロの神器。さあ相手ルイですが残り体力が2割程度、しかしまあゲージもありますし、ルイは火力もあるのでまだ全然ワンチャンはあるでしょう。さあ画面足寄せて、さあどっちから下段ガードされて、さあ端から逃げられてしまった。設置引っかかるが連続点が至らず、さあ3ゲージ溜まって、さあ画面端追い寄せて、さあ TG を読んで投げる。ルイはその後がまあ安いが状況優位。さあ今度のタクティカルガード成功したが連続には至らず、はい、さあ当たってしまった、引っかかってしまった。さあカオスシフトしてつなぎミスらない、ゲージを使っていき、さあ残りドット残り13秒、オービットで削っていく。まずは1本取っていくな、オルレサンノリ。さあラウンド2始まって、ゲージを吐いていったルイに対してベインの方は2ゲージ溜まってる。さあここでどうこの差が出ていくのか。さあダッジから反撃当てて、まずはニュアリーゲージ取っていく。変な当たり方したぞ、どんな判定かよくわからないが、コパン離すが簡単ヒット。さあ画面走らせて、はい体育単発で当てていくが、前転から画面端の攻防、この位置がお互いきつい。さあ投げはミスってしまった、前転読みがだったんでしょうが、相手はガードしていた。さあここで反撃してゲージも溜まっていき、これはさすがに体力削り切ってしまうのか。さあコス人からミスがコパンこすっていた、前転に対してコパンが下がって、ストレートでまずはオルルさんのルイが先方を下す。さあ決定戦、さあ決定戦です。ダディさんの差で違う、まだネタバレ、あもうネタバレしちゃう、知らねえよ、知らん知らん。
あれ、オルさん、先輩はい、オルさんキャラ間違えた。うん、ね、オルルさん、オルルさんね、うん、あれだよね、あの最速を狙ってボタンを失敗にしてた的なね、狙ってたらください。はい、じゃあとりあえずダリエさん殺してっちゃってください。しかしこのゲーム最短で殺す方法ってよくわかんねえな。とりあえずそうですね、オルルさんはとりあえず受け身だけ取って気絶させたらさ、持続させないでコパンで一発当ててそのまま繋げない方がいいんじゃないの。カウンターヒットのダメージでどうなるの。カウンターヒットのダメージでどうなる。変わんない。さあラウンド2、3ゲージ溜まってるダディさん何を見せてくれるか。 EX からコンボを繋いでと思うじゃん。さあこれがまあね、遊んでる場合じゃないからね。コンボ早お、遊んでる場合じゃないからね。まあね、やりたかっただけ。でもあれ意外といい線をしてるんだよね。ね、結構判定もね、でもいいよね。結構遠くだ。では気を取り直しまして決定戦、準決勝第1試合の決定戦、オルルさんのルイ対ダディさんのサーブラス。てかまあ普段見てる人はあのカラーでわかるんだよね。そうかな、なんだかんだで上位いつも残ってんからわかんじゃん。じゃあ大豆さんのカラーで普段洗ってたみんなで。だから倒れなって。なあ、でも大豆さんのだ。はい、ではキャラ選択間違いなんてなかったんや。まずはラウンド1、お互いこれも肉弾戦闘キャラ。さあオービットからの攻撃はならず、まず攻めていくのはオルルさんのルイ。まあ触っていかないとゲージがお互い溜めていけれないですからね。積極的に触っていく展開になっていく。さあめくりからカウンターヒットしたが、リーチがちょっと位置が届かない。さあ前転からコーパンつながって画面端。はい、1回2回3回でダウン取って、さあ起き上がりにドッジで優位を取っておこうと思ったが、前転で背後に回られ、さあコンボ決めていく途中、垂直ジャンプのせいでコンボ途切れる。ちょっと持ってないか。さあ前転で、お互い前転で打撃を回避していく。さあさあ前転でお互いの攻め、的を絞らせない。さあこのじりじりとした自分の前の取り合い。さあ制したのはオルルさんのルイ。コンボミスらなければこれは勝てる。はい、きっちりコンボ決めきってオルルさんのルイがまずは1本取っていく。ゲージ回収もきっちり、お互い 2.5 以上あります。さあ何が見えたのか。ちょっとぶっ破してしまったのは痛いか。さあダッジから、ダッジじゃない、どっちからワンコンボ決めて、ルイの方は3ゲージあるのでワンコンボが怖い。さあ飛びが刺さって顔キャンセルからつないで画面端にカオスジェット、ガードレス補正切りできている。さあ残り1割。さあゲージが溜まって、サーベラスここでゲージを使っていくのか、それとも攻め継続でこのラウンドを拾っていくのか。さあ 0.5 ゲージ入ってしまった、エクシードはできない状況。さあズーズーしい投げ狙っていったが見透かされて、こっからのコンボエクシードを使っていく。コンボ見せりたくない。さあさあガーフまでは OK だったが、その後連続型が繋がらず、これは痛恨、ゲージ使ってしまった。はい、 EX 刺さって画面端コンボきっちり、オルルさん決勝進出。はいはいはい、準決勝第2試合いきます。ジタンさんのルイ、ゲンジさんのサーベラスのチーム対
ウドさんのクティーラ、アルエットさんのカイちゃんのチーム、じゃんけんお願いします。オルさんおめでとう。はい、まずじゃんけん勝ったのはウドさんのクティーラ。さあ後手を選んで、まず先鋒戦出ていくのはジータンさんのルイ対ウズさんのクティーラ。さあこのゲーセンはクティーラあれですね、技選択がみんな被ってないんですよ。そう、全然かぶんない、全員ステップトラン違ったり技選択が違ったりで、非常に対キャラがみんな作りづらいんじゃないかと思うんですけど、そう、そう、みんなの癖がすごい読みにくい。さあ、まあ、クティーラばっかり着目しててもなんなんでね、とりあえず試合の方見ていきましょう。はい、飛び込み小足が刺さったが連続打に至らず、しかし暴れたところを潰していく。さあダウンを取ってティンダロスからパスタ表の選択肢。さあガードされてからも攻め継続、画面足投げて、さあ今度ミス、ティンダロスが出なかった。さあオービットから裏ダウンを取っていく。さあ起き上がり、クティーラとしてはまず距離を取り合い、さあ空下したが地上では拾えずが TG 読んで投げて、ティンダロス今度は大きめの成功、投げの戦略が成功。さあ発動して相手が走り出しを潰していく。さあここで、さあヨグソ漏れが相手の連続がちょっと安く済んだ。さあ怒涛の攻めを見せていくルイに対して、じわりじわりと自分の距離を保っていくクティーラ。ヨグソを巻きオービットに対して牽制していく。さあいや巻いてるだけで出しにくくなるからそれだけで十分なんですよ。まあ、ただ下段のズタバタとかあるから上段だけ出してるときにもいかない。そんなことを話してるうちにエクシードから爆炎決めて、まずは1本取っていくな、ウズさんのクティーラ。第2ラウンド、さあゲージが対照的です。3ゲージ溜まっているルイに対してクティーラは0ゲージ、ただクティーラの方はゲージが溜まりやすいので全然ここからでもゲージはまあ8点まで溜まっていくでしょう。さあ1ゲージ、さあ TG 下が飛びに対しては繋がらなかった。さあ距離を取り、さあ飛び込みは失敗。さあまたお互い自分の距離に、さあゲージ溜めてめくりからお互いカウントヒット。さあオービットで突っ込んでいく。さあ EX 要素でアドバンテージ取って接地を巻いて自分の余裕を築いていく。対してさあルイの方も前転からコパンキで連続技まできっちりつなげて画面端、さあゲージを使っていく。ガードレスによる補正技能もバッチリ。さあ2回3回4回で相手はにちょっと届かなかった。さあここでゲージを使ってでも勝っていくみたいなのがクティーラの方だが、さあコンボ決めて、さあこれは決めれば勝てるぞ。さあ繋がらない、そう爆炎からの繋ぎは難しいが相手が走り込んだところ、対空からの爆炎。さあ分かります、分かります、あそこは着地に攻撃したくなる。さあ次大将戦ということで、ゲンジさんのサーベラス対アルエットさんのカイちゃん。サベカイっすか、あー似たような感じに見えるんですけどね、お互いサベカイやってくような形っていうか、空地上での狩りとか遠距離でのトマホーク持ってたりとか、ただピヨリやすいとか走行の薄さとかがカイちゃんはすごいネックになってるし、そう、まあ、体力差でサーベラスの方が強いっていうのと、ただまあ切り返しをカイちゃんの方は持ってるっていうアドバンテージもあると思う。さあそんなこんなで始まります。さあまずお互いジャンプしながら距離を取って、まず先手を取っていくのは
ゲンジさんのサーベラス。さあお互い自分の好きな前で飛び込みたい。さあ技を振って相手のジャンプを割っていく。さあさあめくりは前転で回避。さあ前転前転、うまいこと相手の攻撃を避けていく。さあこのじりじりとした立ち回り。さあワープでダメ足攻撃。回転のターンが始まる。さあ空中2段から、さあ真っ二つにして EX からダメ足で空中コンボをつなげていく。さあこのダメージがバカにならない。さあ体力優位を取ってじりじりとゲージを溜めつつ立ち回っていきたいのがカイちゃん。さあコパンからめくりは見られている。さあサーベラスの方もゲージが溜まった。カイちゃんは走行薄いし、サーベラスの方はコンボダメージが高いのでワンコンボ決まれば全然逆転できる体力。さあ残り20秒、攻めていきたいが迂闊に攻めればもちろんカイちゃんの方も切り返しを持っているのでなかなか手が出せない。さあこの状況3ゲージ使っていくのか、それともさあ 2D。 さあこの微妙にね時間をかけてガードさせていく。まず1本取っていくのはアレットさんのカイちゃん。さあアルエットさんはが勝つとこのまま決勝進出ということになります。ゲンジさんとしては何としてもここを取り返していきたい。さあまず先手を取っているのはゲンジさんのサーブラスの方。さあ空中攻撃ガーサスから地上を使っていく。さあ空中 D から拾って2割のコンボ。さあサーベラスの方は3ゲージ弾振ったまま、まあ、温存しているというわけではないんでしょうけれども、そうですね EX でバランス技っていうのがあんまり壁はないイメージがありますね。さあ体力カイちゃんがまくっていく。だが微妙な差。さあ EX 対空から、さあ亀橋 2B と体当たりが噛み合ってお互いまた距離を取り合う。さあ有利だがここからただ亀になっているだけではもちろん勝ちを取ってくるのは難しい。ゲージを温存したいサーベラスが大胆にゲージを使ってきっちりと、さあ1ゲージ放出して、さあ死なないが死なないが、さあこれです。アローが刺さってゲンジさんのサーブラス1本取り返す。ファイナルラウンド。さあいいですね大会実力が拮抗している感じです。さあ画面端まず寄せてプレッシャーをかけていく。投げを匂わせつつ手だと地上打撃。さあ画面端から離脱したと思ったが手だから再びカイちゃんが端に寄せてコンボを決めていく。脱出したいか、その先にワープで待ち構える。画面端から逃さないが、さあコーパンの隙に前転から壊し画面端に寄せていく。さあメガビームぶっぱ。さあ前転は成功していたが持続が長いので引っかかってなんだかんだでいいダメージをもらってしまうですね。ただ近距離であればもちろん反撃できる感じなので、そうなのでさっき、まあ、前転じゃなくて、まあ、ダッシュ止めても硬直に隙があるはずか。だからまあ難しいところでしょうけどね。さあ刺さった、ここはコンボサービスしてしまう。さあ D スライサーから体力状況ほぼ五分だが若干カイちゃんの方がリードというところか。残り10秒、バリアを当てて削っていき、だが3ゲージ溜まった。
これは時間ギリギリになってエクシード解放されると会社は非常に厳しい状況となるか。さあ解放、さああとはサービスはゲージを使っていくだけの簡単なシュート。さあここで離していく、危なくね、それ危なくね。さあゲージなくなってタイムアップとなります。時間が動いて、さあゲンジさんが立って大将戦。さあゲンジさんのサーベラス対ウズさんのクティーラ、クティーラサーベ、まあクティーラ使ってる身としてはなんか非常に辛い感じに感じるんですけど、まあぶっちゃけね、あのワンチャンゲーなんで、そうダメージで負けるとかコンボ火力がとかじゃなくて、ダメージを食らってる時点でそれ立ち回りでまずコンボ食らってるよねと、根本的なところはそこが問題だよねと。そう、さあキャバサなんて関係ねえぞと。さあさあクティーラの方も頑張っていただきたい。さあ準決勝第2試合決定戦、ゲンジさんのサーベラス対ウズさんのクティーラ、開幕。まずお互いバックラッシュ強力する。さあティンダロスから、いいのいいのいいの。さあ設置で相手を近づかせないように立ち回りたいが、サーベラスの方も銃撃があるので遠距離での設置が非常に辛い、まあこういう状況ですね。ティンダロスやヨグソトース、そういったタイプの設置が非常に巻きづらい。ただウズさんは、空中での設置も可能なので、そういったところで微妙にゲージを稼いでいける。銃撃とね、ま、なんだかんだ空対空をじっくりやられるとね、非常に攻めづらい、地上では勝ちづらいんで、うん、横押しできないね。はい、さあリードを取っているのはゲンジさんのサーベラスだが、さあ大き攻め、あれティンダロス今なんか頑張らずに消えなかった、どういうことだろう。はいはいはい、さあさあ補正金の形になったがハイジャンプが出なかった。さあ EX ヨグソでアドバンテージ取って、さあ体力状況はほぼ五分だが、ワンコンボ、ワンコンボ決めるとしてもゲージを使っていかなきゃこれはまくれないでしょう。さあクティーラとしては逆転がちょっと難しい。さあアローが下がって、さあそうですね、ここはおお、さあ3ゲージ使ってでもこのランザーを持っていきたいの。さあ取って、ここでゲージ使って、さあまくったタイムアップ、ウズさん3ゲージ使って執念で1本取っていく。さあサーベラス、いいっすねこれは。さあまず投げていってコンボミスらない。さあおいやめろ、テンションに水出すな。はいはいはい、試合見ろ。はいはい、画面端でさあ拾い失敗が、コパン刺さってさらに端寄せに行く。さあ空中かろうとしたところ発動させて手でを拒否していく。さあここはティータス刺さるよ、カウンターヒット美味しい。さあうまいこと拾って爆炎、このダメージバカにならない。さあ体力リードを取っていく。さあこれで弾丸がないので設置し放題。さあ EX 刺してここで追いついきっちりしていきたい。さあワンゲージ払ってサーベラスの方も執念でこのラウンドを取っていく。さあいい勝負ですね。ただまあサーベラスもコンボで触ってるうちにゲージが溜まるタイプなので、全然そう攻めてるうちにゲージが溜まっていくでしょう。コンボ選択を見せないでいきたい。さあファイナルラウンド、泣いても笑ってもこれで勝った方が決勝戦。さあ設置を巻いて優位を築いていくクティーラに対して
銃撃を織り交ぜつつ距離を詰めたいサーブラス。さあ大きめのようなティンダロスからのハスター、ガードされて、しかし反撃を受けず、さあ EX 呼ぶと発動間に合う。さあ相手からのところ投げてコンボ見せてもらいます。さあここで3ゲージに迷ったのかな、今のはコンボがちょっと途中で解ける。さあお互い EX で飛び道具を相殺していく。さあこの体力状況、さあこれはつながらない、爆炎が出なかった、よくある、非常によくあることです。さあそうティーラとしてはああいう漏れがね非常に心臓に悪い、わかります。さあハスターから逃げて、そうこれは確定してしまう、逃げる方向を誤ると。さあカオスシフトは使っていかない、 0.5 ゲージを温存する、ゲージを残して、さあ危ない、先ほどと似たような状況、残り時間わずかだが、スピリアにはゲージがあるのでまだまだ開幕負けは取りたい、わからないか。さあコンパ小足が刺さってしまった、連続技ミスらず。さあいい試合でした。ジタンさんのルイとゲンジさんのチームが決勝戦進出。さあ時間がないのでこのまま決勝戦、オルさんオルさん決勝です。はい、オルルさんのルイ対ジタンさんのルイとゲンジさんのサベのチーム、これは煽りやプレッシャーかけずに存分にオルルさんには力を発揮していただきたい。さあルイ同キャラ戦、どっちのルイが上級者に一歩手をかけているジタンさん、対してもうすでに上級者に上がってるオルルさん。さあこの勝負どうなっていくのか、 1P 側の方がジタンさんのルイ、 2P 側の、ピンク色のカラーの方がオルルさんのルイとなります。まずはオービットでお互い単発で攻撃優位を取っていく。さあゲージを少しずつ少しずつ打撃を重ねることによって溜めていき、ダウンを取ってまずは前転から、さあどっちからの追撃はお互い怪しとなり、コンボとはつながらない。さあめくりからワンコンボ、さあ置き攻めは無理に攻めていかない、そうですね、さっきのどっちの剣もありますし、無理に近づいていくと逆にやられかねないっていう判断でしょう。さあ手だから、さあうまいこと TG 噛み合ってワンコンボ、ゲージは使わずにまずはワンコンボで堅実にゲージを試してダメージを重ねる。さあお互い中距離からの、さあドッジに対して手を出さず、なかなか怖いですよね手出すのが、投げていけばいいと頭で判断しているもののなかなか突っ込みづらい。さあリードしているのはジタンさんの方だが、ここでめくりワンコンボ刺さってゲージを使って、でもここはオルルさんは勝ちを取っていくでしょう。カスシットから、さあミスらない、まずは1本取っていくのはオルルさんのルイ。さあ集中力保っていきたい、まずはお互いジャンプで様子見、お見合いからさあトーパンス刺してワンコンボ決めてかましい。さあ前転からどっちからの連続技、3ゲージが溜まる、さあこの時美味しいよ、スライディングからここでコンボミスらずゲージを吐いて画面端、さあこちらのカオシフトを使っていくか、さあミスってしまった、 TG で割り込む。さあ一日の蝶がオルルさんにあるか、さあ体力状況的には有利とかゲージ状況的にはオルルさんの類の方が有利。さあここからコパン一つ刺さろうものならワンコンボで一気に勝ち星を拾われかねない。さあ慎重にお互い立ち回ってくれ、カウンターヒット、さあここからコンボミスらない、はいゲージ指の先に 1.5 ゲージあります。さあカウンターヒットガルスミスらない、コンボ補正切ってエリアル持ってきてゲージ使ってオルルさんのリー、さあ絶好調決定戦オルルさんのルイ対
ゲンジさんのサーブラス。俺さんが今これあれ優勝に挑戦。そう。優勝まで。そう。さあ、決勝戦、決定戦まで来ました。さあ、オルルさん。さあ、ね、ね、俺がせっかくいい試合してるんで、煽らないであげて。煽らないであげて。オルルさん集中していきたい。これが泣いても笑っても最後の勝負。集中していきたいって言ってるでしょや。ヒゲさん、ヒゲさん。はい、さあ開幕まず触り合い、距離を取って、さあ体育投げ、うまいこと先手を取っていくのは源氏さんのサーブラス。さあめぐりか噛み合って、さあ取ってワンゲージ、はい、さあ裏回ってないか、コンボミスから反撃食らって、さあ一の目かサーブラスには2ゲージ触っている。さあ TGTG に対して相手は反撃できなかった。しかしルイの方もカウンターヒットだったが、コンボには繋げられなかった。お互いちょっともったいなかったか。さあ、おっと、ここでかよ。まあまあここでね、動画の方は止まってるかもしれませんが、アップされる動画の方はきっちり DVD で収録されてるので、そちら楽しみにしていただければと思います。いやだから DVD は流してんだろ。はい、画面足コンボミスらずゲージを稼いで、さあは2ゲージ使って、オルルさんブルナイ、これでオルルさんのチームが優勝に王手。さあ第2ラウンド、さあここで3ゲージ持っているサーブラスはゲージを貯めなくていい立ち回り。対してオルルさんの類はある程度様子を見ながらもゲージを貯めていかなきゃいけない。さあこのさ、お足が刺さってから源氏さんのサーブラスでコンボ見せず EX から2ゲージ吐いてダメージ6割。さあここでオルルさんの方もゲージが溜まって、はい、コバ刺さって EX から、はい、倒すキャンセルして、さあガードレスによるコンボ切りは失敗。さあここはどうなっていくか。はいはい、このパンス刺さって EX、 さすがに蹴りがないので殺し切ることはできないが、35秒、この体力状況お互いワンコンボで殺していけるか。さあ空対空噛み合って、さあ空中枯れたがコンボがちょっと安い。さあ金足寄せて、さあアローで逃げていく、さあオブスに対して EX 噛み合う、よく見ている。源氏さんのサーブですが一本取り返す、最終ラウンド。さあお互いに手の現状表、さあまずは頭取って画面端、さあ 2B 刺さったがちょっと一回目にはできなかったら、さあダウン取って、さあ暴れる、ワンゲージ使って切り返していく。さあここはカウンターヒットからの EX、 さあエリアルつないでカオスキャンセルからカオスシフト、ここでコボミスる。さあここは今まで成功していた分ちょっと緊張しているか。さあこれはなかなか状況に終わらない。さあサーブラスの方コンボ決めて画面足寄せてガーエリアル失敗。さあお互いちょっとコンボミスが少しずつ、なかなか緊張しますよね。さあ前転からこうやって刺さって画面足寄せて、寄せるから動こうとしたところコマスだってカスカスガッツポーズ、オルルさんのり優勝、おめでとうございます、おめでとうございます。さあさあこの感動のまま優勝したオルルさん、いやコメント、あコメントする前にとりあえずあれですか、直してから直してから、はい、じゃあまあちょっと待ってるということで、さああれですね、さあ決勝戦戦ったお二人、感想としてはいかがでしょうか。
いやでも、いやでもダースベイダー的な人は倒したし。うん、クソでした。はい、で、画面の方動きました。結果の方発表していきたいと思います。今回3位決定戦なかったので2位と1位のみ発表。2位ですが、2位ですが、ジタンさんのルイとゲンジさんのサメのチームとなります。ということは1位オルルさんのルイ優勝おめでとうございます。はい、優勝者コメントさあお願いします。ちょっと、久しぶりに大会で手震えてんだけど。このゲーム、俺みたいな運気でも勝てる。みんなやりましょう。やったね、やりましょう。いやー、勝ったー。はい、閉めちゃった、閉めちゃった。はい、じゃあ、そんなわけでね、はい、第2、第4、金曜日、カオスコード無差別2をやってますね。皆さん、興味のある方はぜひよろしくお願いします。はい、何下のものをどうしようかって話を。おお、忘れてた。そうだ、下のケーキ、じゃあ1位、2位、3位の、あ、3位はいねや、1位、2位でとりあえず分けて、あとは好きな人でみんなで決めましょう。じゃあ、イエーイ。もうめんどくさいから、オルさんさ、ホールの半分でさ、残り半分をさ、2位としていいんじゃねえの。いや、オルさんが負けたやつに困れよ、俺に。え、俺に負けたやつに困れよ。なるほど、そうか、俺に負けたやつに。なるほど、そういうのもありか。あ、じゃあ締めましょうかね、とりあえず。はい、じゃあ12月23日金曜日、中野ティアルカオスコード2オン2大会27名参加、優勝俺、2位が、どっちだ、どっちだ、どっちだ、あ、時短さんの類と芸人さんのサビで、本日は終了といたします。お疲れ様でした。うんくそ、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 え、うんくそっていうのは、ゲンさんとジタンさんの時のジタンさんのやり方。いや、あー、なるほどね。ゆるくん、原価でもこの帽子かぶりっぱなしでいいんじゃないかな。あ、ウサインのこの帽子のおかげで勝てた。なるほど、それもあるな。いや、帽子、帽子じゃねえや、 DVD 止めないと。おー、すいません。いやー、俺が出るまでもなかったな、俺。確かに、確かに。いやいやいや